いよいよ判定の時が参りました。中華先生から判定をお願いします。はい、皆さんお疲れ様です。フリーダムプレゼンターのくまです。この動画を提供したい方は自由と平等を愛し、旧世代の人間が勝手に作った常識と不条理を壊したい方におすすめの動画です。価値観の違いを受け入れられない旧世代の人間は見なくても結構です。3分の1よりも3分の2を充実しましょう。仕事を充実させることが本当に幸せなことなのか。人生の3分の1しかないところに全力を傾けてどうする。3分の2の人生を充実させてこそ自分らしく生きられます。社畜から進化し寄生虫になろう。3分の2の人生を有意義に過ごすため、社会や会社を利用してやりましょう。養分を吸い尽くせ。仕事を充実させれば人生は幸せである。絶対に嘘です。人生の3分の1しかないところを充実させるより、残りの3分の2を充実させた方が幸せです。3分の1しかない仕事の時間と残りの3分の2の時間、どちらが重いか。3分の2の時間を充実させた方が幸せな時間がいっぱいできるし、自分らしく生きられます。仕事に没頭する時代はもう終わったのです。疲れた現代人に問います。あなたは本当に幸せですか？自分がやりたいことと仕事が一致している人たちはいいと思います。みんな使命感を持って働きます。でも実際は大半の人は仕事が嫌いです。食うため、生活のためにいやいや働いているのが現状です。そんな人たちに向けて仕事に没頭せよなど実に残酷です。現実に疲れた人たちにそんな気力はありません。仕事よりもプライベートや他のことを充実させましょう。仕事を通して世の中に貢献したい。自分のスキルアップにつなげたい。仕事があるだけ幸せである。それができないから苦しいのです。辛いのです。嫌気がさすのです。走るのが好きだった人が仕事になった途端嫌いになった話は有名です。車をいじることが好きだった私の知り合いも仕事になった途端嫌気がさして辞めてしまいました。みんな期待しすぎです。期待するから裏切られるのです。裏切られるから生きることが辛くなる。だったら初めから期待しなければいいのです。3分の1しかない仕事の時間よりも3分の2の時間を充実させた方が幸せです。仕事や会社には一切期待しない。労力を提供し金を得る場所にしてしまえばいいのです。3分の2の人生を充実させるために寄生虫になりましょう。社会や会社から養分を吸い尽くせ。3分の2の人生を充実させるための労力を得るために養分を吸い尽くしましょう。真面目に働く必要はありません。私利私欲を満たすためにはお金が必要です。趣味や遊び、グルメを満喫するためにはお金が必要なのです。罪悪感を感じる必要はありません。労力を提供している以上、見返りを求めて何が悪い。失望させられた見返りとして、慰謝料としてお金をもらい、私腹を肥やせばいいのです。真面目に生きることが正しいことではありません。人生という長い道は常に曲がりくねっています。まっすぐに生きることなど不可能です。コロコロ転がるように進めばいい。渡っていける道を進めばいいのです。律儀であること、真面目であること、そんな呪縛から解放されましょう。日本人は真面目すぎます。真面目に生きることを美徳としています。でもそのせいで、精神が壊れたり精神病になってしまったら、一生取り返しがつきません。自由に生きるための一言です。自分が自分自身の人生を生きれなくて、他に誰が自分自身の人生を生きられるのか。赤の他人など無責任な存在です。無責任だからこそ好き勝手なことが言えるのです。ムカつく上司、高慢な人、無理して仲良くしなくてもいいです。常識など時代とともに変わっていくものだし、国、宗教、人種などによっても大きく異なります。そんな定義曖昧なものを尊重してどうする？自分自身の人生を豊かにするために寄生虫になるのも一つの選択肢です。あなただけの人生を生きてください。ただし、法を犯さない程度でお願いします。はい、最後に注意事項です。この動画は個人的な見解であり、何かあっても一切責任は取りません。すべて自己判断でお願いします。プレゼンターとしての意見であり、個人的な提案となります。
そして次の世代に残したく思うのは、上下差別、人種差別、男女差別のない誰もが自由で平等である世界であることを願います。追伸気に入ったらチャンネル登録よろしくお願いします。